師匠のね、はい、ちょっと宣伝をさせてもらいたいなということで、はい、石原翔一師匠の第27回公演筋肉少女でございます。はい、私近藤秀司、そしてもちろん石原翔一さん、さらに、劇団一撃や西部彩香も出演してございます。プロレスとスケバンを足して2で割ったお芝居なんで、とても楽しいです。インディペンデントシアターファーストでの公演ということで、はい、西村さん何回公演全部でありますかの7回です。7ステージでございます。花畑にちなんでっていうことじゃないんですけど、7月なんで、はい、7月5日から8日まで4日間でございます。はい、ゲストも思いたくさんございますよ。こちらも負けてられませんよ。そうですね、そうですね、まだ発表してない、あっと驚く方もたくさんいらっしゃいますので、楽しみですね、はい、楽しみにしていただいて、あとはもう西文ちゃんのやられっぷりとか、回を重ねるごとに声が枯れていくそういうでも今思えば東京のダメ出しを言うと、その動きをしたことによってアルミの筋肉が疲労して声枯れたんちゃうっていうことを言ったら、固くなにその芝居はやめなかったっていうそれがもう一番の見どころやね。もちろん今回 あのインディペンデントシアター公演でも、そうですね、壁しっかりしてるんであれはやります。壁がしっかりしてるんであれはやります。これ以上は言いません。はい、大丈夫かな、喉、はい、はい、一撃屋さんのお客さんが少々見なとどうなるかな。うん、どうですかね。大丈夫かな。大丈夫だと思います。食い合わせとか大丈夫。まあ、大丈夫だと思います。大丈夫、はい、はい、一撃屋とはまた全然違う感じで、私ね、全く違うんじゃないですか、してますからね。どっちが本間の西村だ。あ、どっちですかね。どっちもということで、はいはい、2時間もないので、はいはい、コンパクトに仕上がっておりますので、ぜひ劇場で、はいはい、お会いできたらなと思っておりますので、よろしくお願いします。お願いします、はい。